2022年2月19日タイムアタックの聖地筑波サーキット。2022プロ渾身のベストラップ。今日はですねアタック、筑波2022っていうのが開催されました。僕はね疲れた7台乗ったんですよ。7台乗る間もね本当にね休憩なんか一つもなくて、マジ疲れました。ただ疲れとは裏腹にね僕が乗った全車、ベストタイムが出ました。車両ごとのコースレコードタイムが出たのも本当に何車かあったので、僕の疲れの部分をその何車かの人が、たくさんねお金くれると思うので僕のこの疲れもそれで吹き飛ぶのかなと思います。こちらは、PCA GR ヤリスの1号機なんですけど、こちらはモーテックのコンピューターとか、うちで考えられるチューニングをしてます。パワー的には340馬力台の裸でそのぐらいです。で足もストリート用の足を使ってます。で、内装はステアリングとかシートとかが、ブリットさんとうちのハンドルがついてる状態です。でこっちの方は、うちと佐々木正弘選手がプロデュースしてでうちがお手伝いしてる車で、PCA の2号機になります。で、違いはこっちが、GR 製のデフ、こちらが試作品の ATS のデフが入ってます。でサスペンションも佐々木選手がプロデュースしたサスペンションになってます。なのでその全く性格は違うんですけど、出てるパワーがこっちがちょっと大きくてで足回りがこっちの方がいいという状態で同じタイムになっちゃってます。まずは1号車からタイムアタックに入る週の最終コーナーアタックラインにも注目。エンジンはモーテック制御、サスキットはオートプロデュースボス製でタイヤはポテンザ RE12D タイプ A だ。タイムは59秒199、58秒台も射程圏内に捉える展開だ。無計量でなんと59秒1までいっちゃいました。その中には1本目と2本目いろんな路面とかいろいろあるんですけれども、制御方式をちょっと変えてもらって、それがものすごいいい方向に行ってですね、僕も本当に運転しててすごく意のままに操れたのですごくイメージ通りに車が動きました。続いて2号車、エンジンは開発中の純正書き換え ECU でサスキットはエンドレスベースの佐々木正弘スペック、こちらもポテンザ RE12D タイプ A を履く。
59秒932、続けざまに59秒台に入れてきた。ハルスプリング&レボリューションの58秒105と合わせ、この日佐々木選手は3台の GR ヤリスで踏ん切りを達成。こっちは ECU がノーマルです。これね、多分本当に皆さん期待してください。本当に今ヤリスの ECU チューンができないなって皆さん困ってますよね。それをですね、しっかり解析をしてですね、いいものを出して、皆さんにもこういう50、これもね1分切ったんですよ。本当にね、これ嬉しい。僕の車が1分切りました。まだまだ可能性あるんで、この車ちょっと楽しみにしててください。ちょっとじゃない、だいぶ楽しみにしてください。でちょっと待っててください。プロショップスクリーン&D2 ジャパンは GR スープラ RZ からECU セッティングを中心に絶えず進化を続けている車両だ。 285-35R19 のポテンザ RE12D タイプ A を履く。アウトラップから見てみよう。 RE12D タイプ A は発熱が早いのであまり温めたくないと佐々木選手。それでも試しに手前でブレーキを強く踏んでどのくらい止まるか、ABS はどう介入するかなどをチェックしている。行けるかどうかはハンドルを切った時のインフォメーションで確認。タイムアタックを頼まれる車両は久しぶりに乗ることが多く、一発勝負なのでそういった走らせ方が必要になってくる。最終コーナーはゆっくり外から回って計測ラインの車速を稼ぐ。タイヤの横方向の負荷も抑えて走る。 RE71RS についても同様のことが言えるとのこと。ついに57秒台へ。昨年12月の58秒340からコンマ7秒の短縮だ。まあ、ぶっちゃけ今路面見てたら細かいところで、まあ、1部屋2部屋でどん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 やっぱ詰まってくる。ちっちゃいコーナーがどんどん速くなってるな。でコンピューターもいろいろやり込んでってちょっとずつ立ち上がりが速くなってるんで、その辺が、まあ、前回より、ね、まあ、1秒上がったっていうところがあれなのかなっていう、まあ、とりあえずは一安心です。スープラは、はい、コンピューターの解析もかなりですね、本当にトラブルフリーまでなってきて、車高調軽量か無軽量で車高調を、つけてブレーキキャリパーを D2 のものにして、ブースアップしただけのタイムなので、これもね本当車買って皆さんがね真似できる一番57秒を出すのにお金がかからない仕様だと思います。プロショップスクリーン&D2 ジャパンは GR86 も持ち込んだ。この前日がシェイクダウンという状況。ポテンザ RE71RS は 235-40R18 と欲張らないサイズだ。
02秒555の好タイム。もう初転がしなんで、昨日ちょっとは転がしたんですけど、とりあえず 71R 履いて4秒まで昨日行って、これはちょっと佐々木選手 の、 あのダウンサスのなんか車よりもちょっと遅いんですよね。ちょっとセットアップちょっとし直しにして、ちょっとデフもちょっと効き悪かったんで、デフもちょっとやり直して、今日に挑んで、基本的なもう本当に、タイヤがそのまま入る仕様ということで235をチョイスします、してます。でその中だと1分2秒5ってこれ最速じゃないかな。レブアタックの時に確か3秒フラット、クスコさんが3秒フラットで、それよりちょっと早いショップがあったと思ってるんですけれども、そこら辺が265で出したタイムを235で、抜いちゃいました。なのでまあこれもですね、やはりこう、以前から D2 さんと、僕が一生懸命こう作り上げてた、足とストリートスベットなんですけれど、そういうところがうまく、マッチしてこういうタイムが出たのかなと。ここからは谷口ノブテルワールド、バリスの神風エアロをまとったガレージ G フォースの GR ヤリスはアドバン A050 GS コンパウンドを履く究極のタイムアタック車両。ハルスプリング&レボリューションの GR ヤリスで佐々木正弘が出した58秒105に挑む。アウトラップから見てみよう。 GS はすぐ温まるので、温めたいけど一周持たせたい、温めたくないけど1コーナーで失敗したら台無しだから程よく温めたいという心境。アウトラップをやんわりいってバックストレートでちょっとだけ揺すって、最終コーナーの手応えでアタックに入るという。また当然ながら周りとの間合いを重視している。最終コーナーは進入を頑張らず、立ち上がり重視で車速を稼ぐ。58秒287、わずかに及ばなかったが、その複数回のチャレンジは会場を沸かせた。なんかね、今回は本当珍しくドタバタとしてしまいまして、なんかエアローが最終不具合出てちょっとバタついて、ダメだ外さなきゃダメだと、なんか壊れちゃったということで外しての空力なしの車になったり、今度はねABS が働かなかったり、ブーストコントローラーが働かなかったり、最後には何か壊れたりとかね、全くもってちゃんとアタックできなかったんで、今日58秒2というタイムですが、7秒台は間違いなく見えてる車なので、近いうちこの冬が終わらないうちにですね、 G ホースさんともう一回なんとかアタックしたいななんて思います。アシストは BMW M4 で臨む。結構後ろのバネレートは上げ気味で、今回セットアップしてきています。
356は自己ベスト更新。こちらも谷口選手にコメントをいただこう。あの横浜の 050GS コンパウンドを入れて走ったら、アシストさんとしてはベストタイム更新しました。ただね、彼らの目標は57秒だったみたいで、そこに届かなかったので、いまいち喜ばずに帰ってきました。まあね、ダイマタックは1日にしてならずということで、これもね、まあ一応ベスト更新したので、なんだろうな、気持ちよく京都まで帰ってくれたらなと思います。前日の走行で GR86 の踏ん切り一番乗りを果たしたトラスト。本当であればもうターボとかを進めたいところなんですけど、まだちょっとコンピューターの方の解析ができてなくて、ターボのセッティングが取れない。じゃあ今やれることっていうと NA でまあ踏ん切りを狙いたいなっていうところから車を作り始めたんですけど、2週間ちょっとっていう時間しかなくて、まあ外せるものは外して、もうエンジンはノーマルのまんまで、どこまでいけるかなっていうところから始まりました。パワーを少しでも上げたいなっていうところで給排気系とかはやったんですけれども、どうしてもその NA だとまあプラス5馬力10馬力なかなか それだと踏ん切りは厳しいだろうなってところで、今回はあのノスを追加してパワーがまあプラス30馬力40馬力アップのところで、まあ踏ん切りを狙って参戦したんですけれども、この日ハルスプリング&レボリューションの GR86 にコンマ3秒抜かれてしまったが、2本目サイド A050GS コンパウンドの新品を装着してアタックに入る。アウトラップからご覧いただこう。この時はタイヤウォーマーで温められていたので、ゆっくり走って最終コーナーからアタック。ウォーマーがないとしたらもう少しペースは上げ気味で、ブレーキの熱でタイヤを温めて裏ストレートで振ってみて、最終コーナーに飛び込んでみて、手応え十分なら行く感じというのが松井選手のアドバイス。アタック周はコーナーのボトムを上げようとするとクラッシュのリスクがあるので、早め早めのストップ&ゴーを心がける。ボトムを落としてもアクセルを早めに開けられた方がタイムにつながるという。57で奪回ならず。松井選手のコメントを聞こう。車の方の問題はなかったんですけど、やっぱり1本目っていうコンディションのいい時に出せなかったのが、まあ、今回僕の、ミスで台無しにしてしまったので、すごく申し訳ないんですけど、ただ切るっていうところではしっかりタイヤもそうですし、しっかり機能してくれたんで、やったことは裏切らなかったなと思います。オートガレージ K2 の GR86 はフルコンピューターのリンクを純正 ECU と合わせて活用する制御。エンジンの制御をリンクでやってるのが、まあ、この車の、まあ、うちの売りというか
そういう感じになってて、今、DJ トロ制御になっていて、VVT と点火とスロットルとエアフローをそこまでは制御できてて、まあ、あとインジェクターできればいいなと思ってるんですけど、その辺はちょっと難しくてこれからの課題ですね。で、お客さんに対して、まあ、安く、提供できればいいなと思って今、開発頑張ってます。タイヤはボテンザ RE12D タイプ A で、ドライバーはガモーナオヤ。リズムを重視するため本当は第2ヘアピンの立ち上がりから行きたいところだが、この時はバックストレートでもタイヤを温めている。1秒656、なんと1秒台に入れてきた。まあ、足回りのセットとあとそのコンピューターも変わってて、まあ、その馬力も出てるので、その上がすごい回るというよりかはもうトルクがすごい上がってる印象で、そのシフトアップしてその落ち込んだところのこのなんか力強い感じがそのノーマルとすごい違う印象なので、だから立ち上がりで少しずつアドバンテージがあるのかなと思います。とてもまあ乗りやすくて、タイムも1秒台出たので、いい仕上がりの車だったかなと思います。 ASM はおなじみの AP2S2000、 こちらも絶えず進化を続ける車両。255-40R17 のアドバン A052 で加藤博樹がアタックする。1秒855でついに1秒台に突入。12月の1分02秒164からコンマ3秒縮めた。1本目がですね、まあ、コンディションが結構良くて、で、まあ、それを想定してちょっとセッティングしたんですけど、まあ、ちょっとオーバーステアが強くて、まあ、1本目がですね、まあ、進入のリアの、まあ、ステアは良かったんですけど、それがそのまま立ち上がりのトラクションまでちょっと落ちちゃってて、そこで、まあ、第1ヘアピン、第2ヘアピン、最終コーナーの立ち上がりの部分で、まあ、ロスしてたんですけど、
まあ、それをあのキャンバーと、まあ、ちょっと、まあ、ダンパーとかも含めて、まあ、あとタイヤの温度ですね、そこも含めてちょっとセッティングして、そしたら、まあ、中古だったんですけど、でも1秒で入ったんで、非常に良かったと思います。もう難しいスーパーバトルの時からほんの少しリアのスタビレートを上げて再セットアップして持ってきたんですけど、そのスタビレートアップが裏目に出てバランスが大幅に崩れてたのをもう一回アジャストしてタイムアタックした感じです。だからいいレベルでもうまとまってるんで、なんか部品を変えても速くならない、バランスが崩れるんで、それを再セットアップするのがいちいち必要な、そんなレベルになってる感じです。前島修司の Z34 は 285-35R19 のゴテンザ RE12D タイプ A で自己ベスト更新に挑む。59秒219は12月の59秒344をコンマ1秒上回った。大湯俊樹の AP1S2000 は ASM メンテ。昨年12月のつくばスーパーバトルでは1分02秒484だったが、果たして今回は？1分00秒758、驚愕タイムを叩き出した。